アリケンです。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。本日はですね、先日ツイッターの方でですね、プレゼント企画に当選しまして、ランタンが当選しました。実はもともとですね、欲しいなと思って狙ってたランタンだったんですけれども、当たるとはもちろん思ってなかったんですが、見事に当選することができまして、本日、着弾いたしましたので、皆さんとね、一緒に開封していきたいと思います。しかも、そのランタンっていうのがですね、ただのランタンじゃないんですよ。市販品ではなくて、非売品の特別仕様なんです。だいぶね、引っ張りましたけども、早速ね、開けていきましょう。では本日、ご紹介するものはこちらです。もうちょっとね、箱自体は開けて、ツイッターの方とかにはね、実はもう写真あげちゃったんですけども、いきますよ。じゃん!こちらです。SY ライドさんの、ここに書いてありますけど、26段プレゼント企画でですね、ナトゥーラ小型オイルランタンの限定品、サビエイジングリミテッドバージョン。こちらが当選になりました。ありがとうございます。すごくね、丁寧に梱包されておりまして、こちらですね。ではね、もったいぶってもあれなので、早速ね、開けていきたいと思います。皆さん、いきますよ。さっきのなんだか覚えてます？ここ。限定の通常品じゃないです。サビエイジングリミテッドバージョンですよ。いきますよ。では、ここに替え用の芯をね、入れていただいて、これちょっと先に出しちゃいます。いきますよ。じゃん!見てください。やばくないですか、これ。めちゃめちゃかっこいいんですよ。これ、もともとは、同じ商品もちろん持ってないんですけども、おそらくこのねピュアハンドと同じような感じで、こういうシルバーのねピカピカのものだと思うんですけど、まあ、大きさはね比べていただくとこんな感じで、かなりコンパクトなサイズで可愛らしいサイズです。ただ今回このね特徴がですね、この限定品見ていただいた通り、このアンティークサビの加工がされてるんですよ。で、これも、もう、ほんとね、手に取って見ていただきたいぐらいなんですけど、もう、こういうね、細かい、こういうパーツの一つ一つ、この裏とか、あと実は、この裏側までちゃんとエイジングしてあるんですね。この裏とか、この取っ手部分の、こういったところもですね、しっかりとエイジング、ここもですよ。見てください。この仕事の丁寧さ。あと、このですね、ホヤを上げた時の、ちょっとごめんなさい、パーツの名前私詳しくないんですけど、ここの中の部分までしっかりと、このサビエイジング、もっと言ったらこの裏もですよ、ここ。ここも含めて、全部本当にね、エイジングしちゃうんです。驚きました。もう、あえてこういった加工をしてるんですけども、長く使って、あたかもこのように雰囲気が出てきたかのような出来になってます。もうこれね、箱から開けて見た瞬間に、震えましたよね、かっこよくて。すごいですよ、これ。で、早速ね、もうこの芯は先っぽちょっと整えておいたので、オイルを入れてですね、火をね、灯していきたいと思います。で、こちらのこのね、オイル、あとこの中の芯を入れるこのパーツのところとかも、こういったこのゴムのね、パッキンがあらかじめついているので、非常に海外製のランタンと比べると、作りはしっかりしている印象です。では、オイル入れていきます。
これでね少しね芯にオイルが染みるのを待ちたいと思うんですけれども、この待ってる間にせっかくなので大きさの比較とかをねしたいなと思います。ちょっと向きをね変えますね。こちらがお持ちの方も多いと思うんですけれども、ピュアハンドで、こちらがそれよりもちょっと小ぶりな、先日購入させていただいたバズファイヤーさんのランタンですね。それと比べてさらに今回のナトゥーラさん、 SY ライドさんのランタンはこんな感じで小中大っていうような感じの大きさになります。可愛らしいですね。こうやって並べてみても、こちらのこのね真ん中のバズファイヤーさんのオイルランタンも塗装していて少しアンティーク調になってるんですけれども、これはすごいですよ。このあたかも何十年も使ってきたカメラのこの雰囲気すごいな。これね、じゃあ後で火を灯していきたいと思いますので、またね後ほどお会いしましょう。はい、ではねそろそろオイルも染みてきた頃かなと思いますんで、点火していきたいと思います。このね動きもすごいスムーズなんですよ。いきますよ。新品なんですけど歴史を感じる光になっております。最高です。やっぱりねランタンの光ってね癒されますよね。これぐらいかな。綺麗な光が灯っております。ではねせっかくこのランタン4個目ですね、私のコレクションに加わってくれまして、この子がね一番小さいので弟ということでランタン4兄弟になりましたので、せっかくなんでね全部並べてねつけてみたいと思います。では一つ上のお兄ちゃんつけてみましょう。中にしときましょう。では次にもうちょっとちっちゃくしよう。このねバズファイヤーさんのアンバーグローブをつけたフィアハンド、これはね芯が金属芯です。しておりまして大活躍のブルーのグローブがついた、こちらもフィアハンドです。こんな感じでランタン4兄弟。いやーこうやってね並べてみると綺麗ですね。ちょっとライト消しますね。こんな明るさです。今だいぶね火は小さくしてますけども、結構ね4台つけると明るいですね。いや綺麗だな。ということでですね、
この後私はこのランタンの火を眺めながらですね、お酒でもねいただきたいと思うんですけれども、今日はこちらの SY ライドさんのナトゥーラというですね、小型のオイルランタンのご紹介動画でした。まあ、私の手元に送っていただけたのは限定品ということで、非売品のですね、サビエイジング加工が施されているモデルになるんですけれども、通常のモデルであれば SY ライドさんのホームページの方から購入することが可能です。かつこちらにですね、専用のシェードの方も別売りで売っておりますので、シェードつけるとね、またライトというか明かりのですね、向きなんかも変わってきて雰囲気がガラッと変わりますんで、シェードも合わせてほしいぞなんていう方はですね、ぜひ SY ライドさんのホームページの方をチェックしていただければと思います。それでは本日の動画は以上となります。よろしければチャンネル登録とグッドボタンを押していただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。